あら、何手つないでんの？輪廻一人。うん、まあね。夏希は見ての通りって感じ？そうだ。今日私の孤児院の子がね、豚肉買ってきたんだ。うっさいわね。本物の豚肉よ。あんたほんとめんどくさいやつね。とんかつ作るんだけど、後で食べに来る？ごめん、今からね、レン君とクレープ食べに行くの。そっか。じゃあ葉月とセリナでも誘うか。何あれ。もしかして私が殺した？殺した？はあ？死んだ人間をクローンにできるわけないじゃん。丘珠冬の？やっぱりあの偉い人って夏希の。マジで？っていうか、記憶…冬の…どこだ？ぶっ殺してやる！おばあちゃん？何してるの、こんなところで。ねえ、殺したってどういうこと？おお、二人とも町にいたのか。ついでにリンネも。ねえ、夏希ちゃん、あの人たち知り合いなの？夏希、殺したってどういうことなの？答えなさいよ。冬の、よくも生き返らせてくれたわね。病院抜け出したのね。
もうダメだよおばあちゃん。何その言い草、せっかくクローンとして第二の人生をあげたのに。ふざけんじゃないわよ。私の許可なく私を作るんじゃない。痛い。何するのよ。何度も人生を過ごせるのよ。素晴らしいことじゃない。それじゃあ私は死じゃないかい。今すぐ殺してくれ。それに考えてみたらね、確かに若返ったけど、こんな生まれたての赤ちゃんじゃ結局しわくちゃの顔じゃないかい。全然嬉しくないわよ。何年か経てば綺麗な女になるわよ。ていうか、どうしてそんなに死にたいの。私たちがどれだけお金を使ってどれだけ介護したか分かってるの？ DNA だってたくさんお金を。無駄に何十年もベッドに寝かされてたまったもんじゃなかったよ。こっちが何も喋れないからって好き勝手してくれて、私は毎日祈ってたわよ、早く死にたいって。なんてこと言うの。おばあちゃんそんなこと考えてたの。私、おばあちゃんのために、おばあちゃんのために。そんなのあんたのエゴでしょ。殺せ、今すぐ私を殺せ、このエゴエゴ女。エゴエゴ女？何よその幼稚園児みたいな悪口は。私、こんな奴のために30年も介護してたわけ？でも、ここは先祖の私が責任持って…先祖？あれ、あんたの子孫なの？ね、マジでどういうこと？なるほどな。よかったな、夏樹。お前の姉さん生き延びたんだ。今はそんな話してる場合じゃないの。連れて帰るの？いや、殺人に誘拐。あんた、これ以上罪を重ねるつもり？